日本神奈川県横浜市神奈川区広大太田町。広大太田町は横浜市神奈川区の町名。町名のない単独町名である。住居表示未実施。神奈川区中部に位置する。南端に国道1号、中央東西に国道1号が通り、両道の間に神奈川区役所と神奈川スケートリンク、反町公園の一部がかかる。町の北部に 東急東横線が通り、1926年から1946年までの間、間新大田町駅が置かれていた。1949年には、ソリ町公園で開催された日本貿易博覧会のアクセスとして、同駅の位置に博覧会場前駅として復活した。東横線は2004年に地下化され、跡地は東横フラワー緑道として整備されている。 面積は0.044平方キロメートル370世帯728人が暮らす。古くは羊群神奈川町大麻、青木の一部で1901年に横浜市に編入、横浜市青木町の一部となる。広大大田町は1932年1月1日、青木町麻高大及び大田町から新設された。 2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。町内の警察の管轄区域は、 以下の通りである。ありがとうございます。